まあ、これ もう試合の住職さんとの会話で出てきたやつなんですけど、あ、平山さん見た目によらず結構バイオレンスな答え出てくるんですよね。ああむずぜひコネの難問に対して答えを出してみてください。かこれで今すべてがこう輪になってつながってしまいましたね。これ実は歴史この間調べていたら、あ、いいですね、それすごい鳥肌が今立ちました。めっちゃいいですね。影田さん、はい、禅問答しませんか？禅問答ですか？はい、禅問答です。そもそも禅問答って何でしたっけ？あ、禅問答っていうのはですね、まあその、はい、普段の言い方でこれって禅問答だよねって言ったら、そのなんか意味のこう把握しにくいやり取りとかを禅問答として言ったりすると思うんですけども、うんうん、実際のその禅問答っていうのはその仏教で臨済宗っていうその宗派があるんですけども、はい、が、うんうん、あのやり取りをする、それを禅問答っていうんですね。でこれを禅問答っていうのはすごく難解なわけです。そうですね、さらに言うと、その支離滅裂であったりこう筋が通ってないように見えるわけなんですね、うんうんうん、だからそんなあの合理的でない、その理屈では考えにくいっていう問題を、あの臨済宗のお坊さんはその考えていくことによって悟りに近づいていく、これが禅問答なわけなんですけども、はい、私たちも悟りませんか？いいですね。おー、まあなかなか恐れ多い気もせんことはないですけど、いいですね、結構面白そうですけど。でもちろんあの私もパゲタさんも、まあ、専門家ではないんですけども、はい、私はちょっとその、禅に関する本をあの読んで、あの禅問答を仕入れてきましたし、なんかパゲタさんも知り合いの方でお坊さんがいるって聞いたので、はい、そうですね、住職の知り合いがいます、ね、何か禅問答とかされるんですか？急に振られたりとかっていうのはあの過去なありましたね、3、4回ほど。あるんですね。はい。それは答えられるもんなんですか？まあ、禅問答自体は別に正解、不正解ないですから、あの、結構好きかって言ってもいいですやつですし、まあ、答えれるっちゃ答えれますね、一応。なるほど。はい、まあ、禅問答ってその正解とか不正解とかがなくて、まあその各々の悟りがあるだけみたいなところがあるので、まあ、言ったもん勝ち、うん、その通りですね、うん、ですから、まあ、今回あの私たちは、どうしましょうか、まあ、禅問答を出し合いたいんですけれども、はい、まあ、そしてその禅問答について考えて、一応こう、うん、あの一般的な解釈というか悟りに至った人の、まあ、その見解をその答えとして発表したいと思います。そうです。ただそれはその正解、あの皆さんにとっての正解とは限らないので、あくまでもこう悟り、その人にとっての悟りというだけなので、ですから今回その悟りに近づくために禅問答を出し合って、はい、まあ、クイズ的に答えつつもクイズのようにこうすっきりしないこう後味の悪さを味わいながら、ぜひ皆様も禅問答について考えてみたいと思いますね。考えてください。はい、では私は、読んだ本の中から出したいと思います、はい、で今回の出典は無問責っていうタイトルの公案集、公案っていうのは禅問答ですの、うん、別名ですね、から出したいと思います。で無問責っていうのは、まあ、内問責書の責で無問責、でこれ英題がすごくかっこよくて、英題ザ、うん、ゲートレスゲートっていうんですよ。すごくかっこよくないですか？そうです、門のない門、だからその一言でこう同着語法というか、その矛盾していた矛盾した言葉によってこう禅問答的なことを表しているわけですよね。そう、鈴木大拙さんの本から、いや今回は、鈴木大拙さんの本ではなくて、その無問責っていうのを紹介したあの、うん、本からですね。あ、英訳があるって聞いたんで、あの人かなって一瞬思ったんですけど。そうですね、その鈴木大拙って言って、その英語であの禅を紹介したっていうその思想家の人がいるんですけども、うん、まあ、その人の本結構面白かったので、まあ、後から紹介しようかなと思います、はい、今回は無問責からですね、はい、で、まあ、最初なのでちょっと短い話からいこうと思います。はい、でまずその舞台背景説明したいんですけども、そのダルマ方針ってご存知ですか？
はい、で、あのまあ今だとこうゆるキャラ的な感じでだるま人形がだるまのイメージだと思うんですけど、うん、あの人もともとこうあの中国に禅を伝えたあの仏教のまあ偉い人だったわけなんですね。うん、だからその、はい、インドからあの中国にやってきて、それでボディダルマっていうのが本名なんですけども、うん、それが菩提、ダルマ大師みたいな感じで言われてるんですけれども、うん、まあ、その人があの偉いってことを、まあ、前提とした話です。はい、で、まずその修行僧ですね、修行中のお坊さんが、まあ、偉いお坊さんに尋ねました、うん、このダルマ大師はインドから中国に来られた、その理由は何だったんでしょうね、うん、でそれに対して偉い、うん、あの和尚さんは言いました。庭前の息吹の木である。庭前の息吹、庭に生えている木である、うん、息吹の木である、はい、って言いました、はい、でそれに対してまだ悟っていないこう修行中のお坊さんは言います、うん、和尚さん、いやそんなあなたの悟った境地からあのものを言わないでくださいよ。なんかツッコミが入るわけですね。ほうほう、この木であるって言われても、うん、何それってなるわけですから、はいはい、でそれに対して偉い和尚さんは、いや私は悟った境地から言ってるわけではないですよって返します。シラフですけどね、うんうんうん、で、それに対して再び、聞くわけですね。ダルマ法師、ダルマ大使がインドから中国に来た理由は何ですか。答えます。庭先の息吹の木である。以上です。おお、これ結構いいな。だからあのまとめると、そのダルマさんがあの、うん、中国にやってきた理由は何だったのかってあの考えていたら、はい、まあ、あの悟りに近いお坊さんが庭先の木であるって答えたっていうエピソードですね。論理的に破綻してますが、これが善として伝えられているということは、何かしら悟りに得るあのヒントではないかということで、多くの人が考えてきた問題なわけですけども、うん、さてこれをどう捉えるかって話ですね。まあ最初に浮かんだのは、庭先の木ってことは、まあそれがどういったものなのかっていう、わかんないですけど、多分庭先の木って、庭先って言ったからには、多分そこら辺にある木っていう感じな気がしてて、最初に思ったのは。でそこら辺の木って正直誰かが植えたわけでもなくて、まあ多分鳥が運んで、あの種がそのたまたまそこに落ちたって感じだと思うんですけど、まあある意味あの時のそのなんか、まあ自然の流れで自然とそこにたまたまあったっていうだけな気がするんで、なんか誰も、どっちかというとだるまさんもなんかなんとなくなんかそうした方がいいかなっていう感じの、その気の流れでなんかに任せていったらたまたまここにいるっていう感じのことなのかなっていうには最初に思ったのはそれでした。いいですね、うん、正解でもあり不正解でもあります。その答えが、うん、そうですね、いいと思います。なんかあともう一個ぐらい出したいなっていうのはあって、ちなみに息吹って何ですか、木の名前なんですか。息吹の木で、そのですね、はい、一応その白神っていう中国名もあるみたいなんですけども、うん、どちらかというとそのあ庭の木ですけども、でかい木であるようですね、うんうん、ただちょっとこれは調べてないですが、うん、先ほど言ってもらった通り、まあ、誰かがこう計画的に植えたというよりは元から生えている木であるっていう見方ができると思いますね、うん。じゃあ、あえてそこを、これなんか、よく漫画とかでも引用されているやつですけど、まあ、世の中には偶然はない、必然しかない、いうのが結構漫画とかでも言われたりとかしますけど、まあ、もうなんか、その、さっき僕鳥の設定とかしました。鳥が勝手に運んだってしましたけど、必然的にそれの木があるっていうので、で、それを、うん、でもその必然が何なのかっていうのは、その木、を見てからと考えるだけでも自然と自分が今ここにいるっていうのが分かってくるんじゃないかっていうので、ちょっと、ね、破綻はしてるけど、まあ、自分でちょっと考えてみろと、そこの木でも眺めてから、なんでその木が立ってるのかっていうのかから考え始めていったら、割と今自分がここにいる理由を見えてくるんじゃないかっていう、これはどっちかっていうと人に教えを請うんじゃなくててめえで考えろみたいな
よりの話に近い。あ、いいですね。これも正解である不正解であるという言い方しかできないですけども、うん、そうですね、確かにその、答えに対するスタート地点として、まあ、字幕を見て、うん、お前はこの、うん、あの気をスタートにして物事を考え始めろっていうのはすごくいい、うん、着想かなと思いますよね、うん、いや、なんだろうな、ちょっとここまで来たらいっそのこと木から全く外れてやろうかなっていうのは少し思ってます、ね、あ、じゃあどうしようかな。まあ、木に注目するのは、まあ、あのどっちにしろ外れきれてはないですけど、じゃあ環境について着目するか。木、大きい木なんでしたっけ。そうですね、その画像を見る限りだと大きめの木のようですね、うん、少なくとも大きく成長することのある体重ですね。あ、じゃあいけるな。大きな木ってことはでも結構あの大切にしないとそこまでの木が大きくならない気がするんですよね。まあちょっと屋久杉みたいなどでかいやつもあるにはあるんですけど、そこら辺の庭ってことは家を作るときに、でも邪魔だったら切られてるかもしれないですし、例えばもっとちっちゃい段階で柿人が切られてる可能性もあるんで、多分その木を大切にした人が絶対いるはずなんですね、そこまで止まるからには。だから、いろんな人の手を借りた結果、そこまで大きくなったっていうふうなことも言えるのかなって思ったんで、まあなんでいるんですかって言ったら、自分はなんかいろんな人の手を借りたことによって足りてるから今たったここにいる。なんか自分一人の力でなんかやってるわけではないんだよっていうことも言えるかなと思いましたがね。あ、それもいいですね。だからその木を成長させるためには多くの人の助けがいて、うん、まあ、そのだるまさんがまあその中国にやってきたのも多くの人の助けによってやってきたっていうことも言い表してるって解釈も良いですね、うんうんうん、僕の中で今しっくりきたのはさっきのいろんな人の手を借りてるっていうのがしっくりきてますね。やっぱり自分の中では人にその助けを求めるみたいなことが言いづらい性格だから多分そういうことが響くんだろうなっていうのはありますね、うんうん、なるほど、うん、ここまで。で、あの、まあ、正解というかこの調べてきた限り、はい、過去の人の解釈なんですけど、はい、正直、うん、今のパゲタさんの話の方が自分的にはしっくりきてます。おただ、まあ、一応、はい、紹介したいと思います、はい、よいしょ。でそこ の解釈として書かれていたのは、うん、その主観と客観の境目をなくすことが、うん、悟りの第一歩であるってことを言ってるんですね。だからそのだるまさんがなぜ中国から、うん、中国にやってきたのかで答えでその庭先の木って答えたのは、うん、まあ、その自然との一体化、要するにその木でもあり、うん、だるまさんでもある、うん、この世界みたいな感じの解釈としてこれは、うん、まあ、読まれてるんじゃないかっていうあの意見がありました。なるほど、あ、そういうパターンですか、うん、これはちょっと宗教色が強いかもしれないですね、はい、そうですね。ただからやっぱり仏教ってそういうところ、はい、無我の境地というか、うんうん、そもそも宗教の流れとしてはバラモン教っていうのが煩我一乗ですね、そのアートマンとブラフマンっていう専門用語ですが、要するに、うん、その世界、自分が世界の中の、うん、一員で、一員に過ぎない。だから自分の肉体が滅びようとも、その結局世界はあり続けるから、うん、まあ、別に怖いことないんだよっていう、まあ、バラモン教の教えから、うん、派生していったのがその仏教で、まあ、だからこそ主観と客観を一致させるっていう、見方っていうのが結構主流なので、まあ、そういった宗教的な解釈でこれは書かれてると思うんですけど、まあ、ただそういったそのところをなくしていった、パゲタさんの解釈もそのパーソナルなところで、おそらくこの壮大な話しすぎるこの仏教の解釈よりも芯を食ってるって考える人も多いと思いますね。そうですね。個人的な、まあ、禅問図なんで正解不正解ないっていうのは重々承知なんですけど、個人的にはうん嫌いっていうことでしたね。宗教よく。ただそうです、うん、その木を見て悟るっていうのは結構あって、うん、そのさっき名前出てきた鈴木大拙も、うん、円覚寺っていうお寺で修行してからこう出てきてこう悟りを得た瞬間が、うん、なんか自分と木は同じであるみたいなことを感じたらしいですね。まあ、これもなんかこれは禅問答って言えるのか分かんないですけど、結構有名な話で言ったら、仏さんはどこにいるっていうあれ誰だったっけな、すいません、これは出典多分調べたら出てくると思うんですけど、どこのお嬢さんが仏さんはどこにいますかっていうふうにお嬢さん
に、お弟子さんが聞いたのかな、聞いたときに、朝って言ったんですよ、確か。朝袋の。朝は、朝袋の植物、ね。の方の朝っていうふうに答えたっていうので。まあ、これ何が言ったかって言ったら、もうそこら辺のものに仏さんっているよっていうので、ただ見えてないだけだよみたいな、そういう意味で朝って言ったんですよ。要は、何で感じるかっていうのは、それぞれっていうので、形で言ったと思うんですけど、まあ、それこそ、さっき、だるまさんとか、鈴木大拙さんで言ったら、木であったし、まあ、もしかしたら、このパンダで悟りを開く人も誰かいるんじゃないかっていう気も、全然ことはないなって聞いてはいました。なるほど、いいですね。その仏は至るところにいて、うん、悟りのきっかけはどこにでもある。うん、もしかしたら、この動画が皆様にとっての、その仏かもしれないっていうのが、良い落としどころかもしれないですね。うん、ちなみに、平山さんは何か答えて、ありました、これ、まあ、考えたことなんですけれども、うん、またその文学ネタなんですけども、このサルトルっていう人がいるんですけども、うんうん、この人がオートっていう小説を書いたんですね。オート、あの王の都で、あ、もうあのゲロのオートです。そっちっすか、まあ、ゲロの、まあ、あの現代は吐き気なんですけども、はい、あの日本語訳はオートになってますね。あ、ナイス翻訳って気がしますけど、それに関して確かに、まあ、実際にこう嘔吐する場面はなくて、吐き気を覚えるのがクライマックスなんですけども、じゃあその吐き気を主人公がなぜ覚えたかって言ったら、うん、そのちょうどこの悟り的なものを開いて、これも面白いことに木を見て悟るんですよ、うん、なんかその木の切り株を見てたら、その自分と周りの境界がなんか分からなくなってきて、その結局自分もその意味ある存在ではなくて、なんかこの世界のなんかこう中にこう取り込まれていくみたいな、なんか自我がなんか崩壊するみたいな感じとの、クライマックスをその王とは迎えるわけなんですけども、これってその仏教の、さっきの話の、悟りって結構ポジティブな意味でこう自分と気の一体化というかだったと思うんですけども、この吐き気の主人公は、うん、オートの主人公はそれをネガティブなものとして捉えてて、だから同じこう世界との一体化みたいな感覚でも、その感じる人によってはそれをこう、まあ、エクスタシー的というか、あの快感的に感じる人もおれば、まあ、それをすごく嫌だと思うか、あの人もいるっていうのが、まあ、面白いところだなと思いましたね。あ、いいっすね。てか平山さん、めちゃめちゃあのストックありますね、文学ネタの知識だと。まあ、いやいやいや、結構しやっぱり読んでたらつながりみたいなのが出てくるので、それでつながりを追ってたらですね、うん、まあ計画学で切って、でかい切って言ったら、何でしょう、あの、ああ、ここ迂回しなくちゃいけねえなーみたいなことしか考えられないです。でもそういう目的論的に気を捉えるか、まあ、意味論的に気を捉えるかの違いが、はい、まあ、理系と文系でちょっと分かれてきてるかもしれないですね。ああ、まあそれなの。じゃあ選手交代して僕の方やって、はい、お願いします。はい。あ、でも僕のやつもめちゃめちゃ短いですね。まあこれももう知り合いの住職さんとの会話で出てきたやつなんですけど、あなたの目の前に鈴のついた首輪をかけた虎がいますと。はい。鈴鈴のついた、はい、あ、す、あ、鈴ですね、はい、ベルですね、チリチリンってなる方の鈴、はいはい、がつけた虎がいる、ちょっと可愛くもありますねとその虎の首輪を外してください、じゃあどうしますかっていう、うん、以上です。なるほど、鈴のついた虎の鈴を取るためにはどうしたらいいか、はいですね、これも僕は出典は知らないです。はい。で、まあ、いろんな考えが当然あると思うんですけど、はい、まず、その、この文が短いことに注目して、どんな虎かって言われてないので、はい、その虎が、まあ、生まれたばかりの虎だと仮定して、はい、まあ、生まれたばかりの虎だったら、取、まあ、ることもたやすいだろうということで、取るっていうのが回答その1。で、あるいは、私が、まあ、独裁者だとして、まあ、その独裁者だから、こう、権力を使って思うがままに人を動かせる。だから、何十人もの犠牲を出しながらも、その部下たちに、こう、虎の鈴を取らせる。っていう考えが、まあ、2つ、まず思い浮かびましたかね。いいですね。まあ、正解不正解、ないですからね。ないですけど、ね。1個目と2個目のギャップがありすぎてビビりましたけど。やっぱり書かれてないことを読む、行間を読む力が
試されてるかもしれないですね、想像を膨らませるためには。まあ他のやり方としては、うん、だからさらにグロテクスクな考え方を披露すると、はい、その虎は、まあ、生きてるか死んでるかっていう指定がないので、まあ、虎を死ぬまで待って閉じ込めて死ぬまで待って、はいはい、まあ、死んでから回収するっていうやり方もあるでしょうし、うん、他はそうですね、まあ、すぐにだからそのつける時点でつけた人を買収してその取れやすいようにこう再興しておいてもらって、それでその少し日が経ったら紐が緩んで落ちて鈴が落ちるみたいなやり方もあるでしょうし、でまあそういったのが現実的なやり方で、他の鈴を何でしたっけ、取る以外の指定ってありましたっけ。鈴は特にはないですね。あと首輪ですね、鈴のついた首輪。首輪ですね、なるほど。だからまあ鈴がついてるのはちょっとでも動かしたらチリンチリンってなるから虎が起きるっていう。なるほど、そういうことですね、はい、なるほどなるほど。じゃあさっきのそのダジャレ的に鈴の取るを、うん、ロブの取るじゃなくてテイクアピクチャーと捉えて、うん、鈴の写真を撮るという感じのダジャレができるかなっていうのもありますし、うんうん、他はどんなのがあるかな。トラの鈴首輪を取る。で、そのトラが何でしょう。鈴を、だからトラを、まあ、餌付けして、うん、まあ、満腹の状態にさせて、うん、もう食いきれねえぜ人間なんてっていう状態にして、鈴を取る。やったり、あるいは、有名な虎がバターになるみたいな話って、これって今知名度って高いんですかね。ちびくろサンボって言って あれ絵本ですかね。僕初めて聞きました。ほんまですか。これちょっといわくつきの本で、はい、その黒人差別みたいなところでちょっと摘発されてしまったので、うん、その一旦本屋からこう自主規制的に消えてしまった絵本なんですけども。あ、そうなんですか。でそれの有名な場面として、こうトラが全速力で走りすぎたからバターになってしまうみたいな下りがあるんですよ、確か。あ、はいはい。だからそのトラをバターにしてから鈴を回収するみたいな、うん、っていうやり方があったりだとか、うん、すみません、ちょっと話挟んでいいですか。全然関係ないですけど、はいはい、弾丸ロンパってゲームかアニメ知ってます？ああ、聞いたことありますけども、やったことないですね。ゲームですよね。あれって、まあ、そのクラスメイトの誰かが殺人を犯して、その殺人した人を推理して当てたら、その殺人者の人はお仕置きって形で何かしらお仕置きがあるってやつなんですけど、その中で確か暴走族がお仕置きを受けるシーンがあって、で、その暴走族が乗っているバイクがトラ柄なんですよね。ハムスターの車輪みたいな感じのところにバイクがあって、うーんって走りまくっていって、限界を超えたら、チーンって音が鳴って、次の場面では、その不良の顔がついたバターが出てくるっていうシーンがあるんですけど。あれってそういうことだったのって、今、ちょっとびっくり。ちびくろサンボオマージュですね。あ、そうだったんだ。今、初めて聞きました。すみません、ちょっと貴重な回答時間奪っちゃいましたけど。あ、いえいえいえ。で、他が、まあ、まだ言ってなかったオーソドックスのやり方としては、虎よりも、まあ、あるいは虎と同格のライオンであったり、はい、あるいはドラゴンを呼び寄せて、まあ、その虎を倒してもらって、回収するというパターンがあったりだとか。平山さん、見た目によらず、結構バイオレンスな答え出てくるんですよね。やっぱりとそうですね、バイオレンスにはバイオレンスをっていう脳筋的発想によって今。いや全然もう正解ないですからめっちゃ面白いんですけど、これが面白いんですよね、なんか全部、うん、他。なるほど。じゃあその物騒でないやり方で首輪を取るっていう発想が、うん、であると仮定するならば、どんなやり方があるかなっていうと、やっぱりとっぴな発想しか出てこないですね。そのドラえもん道具で進化退化放射線っていう道具があって、そいつを使ったらこう動物を進化させたり退化させたりできて、うん、でドラえもんの映画でそれを使ってこう犬をこう成長させて、まあ、犬人間みたいなにして、それで、それをこう過去 の, 何億年も前の世界でその犬人間と猫人間が
あの王国を作るみたいな映画があったと思うんですけども、それを使ってそのドラえもんの道具の進化退化放射線を捉え浴びせて、こう有効的にあの鈴をついた首輪を引き渡してもらうっていう、うんうん、SF 的発想、うんうん、他はどんなのか、うん、じゃあ次で最後くらいにしますか。それともここで切り上げる。じゃあ、もうドラえもんの話が出てきたらドラえもんのことしか思い浮かばないのでもしもボックスで、はい、もしもトラがその首輪の鈴をつけていない世界があったらって言って、はい、そのトラを消してもらって首輪を回収する。これが、うん、私にとっての悟りです。はい、それがもう回答でいいですか。正解。そうです、もしもボックスです。私にとっての悟りはやべ、面白い。なんか、いいな。あの、なんか、割と真面目に答えてる僕と、ふざけ倒してる平山さんで、ですね。まあ、ちなみに僕が言った答えで平山さんがだいぶ最初に言ったやつで、虎の大きさがわかんないから、子供で取るっていうのが、確か僕がその時答えた答えなんですね。で、ああ、なるほど、うん。で、ちなみに他にも結構、まあ、殺すで虎を殺すであったりとかって回答出たんですけど、ちなみにその住職が言った回答ですね、結構平山さん、あの、てかほぼ答えてましたよ、同じやつ。あの、鈴を虎につけたやつを連れてくるっていうので、で、そいつに外してもらうってこと。ああ、なるほど、なるほど。つけれたんだったら外せるだろ、お前っていうの、なんか。ああ、なるほど、そういうことですね。はい、いや、とんち聞いてますね。あ、それいいですね。はい、あ、いいですね。そのつけたやつがいたら外せるだろう。あ、そう、なるほど。それスマートですね。はい、もしもボックスを掴んでも、目の前に答えがいたっていう、あ、それいいですね。これはもうそうですね。もうこれはもう僕は文句なかったんですよね。あの、トンチ聞いてますし、トンチも聞いてますし、それこそ、なんか、まあさっきから僕ずっと人の助けを借りるってやつが、やっぱり僕の中では一番響くんで、うん、確かにな。うん、連れてくりゃいいじゃん、そういうの人っていう。うん、これが一応その回答ですね。うん、でも、平山さんのやつもめっちゃ面白かったですね。あのドラえもん。助けを求めようと思ったらドラえもん連れてきたってことですね。うん、なんでしょうね。なんか文学とかで、なんか二次創作的なやつもあるからそういうのになったのかなっていうのを思いながら見てましたけど。うんうん、やっぱり文学制限が少ないので、おそらくこうリアリズムの発想からは離れたところに行きがちっていうのはあるかもしれないですね。うん、結構、まあ、もうポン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 すげえ出てくるなーって思いながら質より量で勝負しましたあ、でも文脈を取るっていうのはやっぱ平山さんらしいなって思いましたね。そういうテイクアピクチャーの方もうなんか一級さんっぽいですけど、なんか変やり方がそうですね、橋を渡るって言って、はい、そのエッジの方を渡るっていうのと同じ解釈ですけどね、はい、センターを渡ったら大丈夫だろう。ゲッキーさんそういう話多いからな。ちょっとそのこれ詳しくは調べなかったんですけど、あの屏風の虎の話あるじゃないですか、はい、また虎つながりですが、はい、あれの元ネタが確か禅宗みたいなのをちらっと読んで、うんうん、なんかその禅問答としてその私の心を捉えてみようみたいなことを言ったら、うん、一休さんかその元ネタの人かが、それではあなたの心をあの私の目の前に差し出してくださいって言って解決したっていうのがあるらしいです、ね。あ、奪うんじゃなくてあのお願いして捉えて、それなんか若干違うような気がしないことは、そもそもだから、虎を捕まえてみようって屏風の虎があ、はい、あの捕まえてみようって言ったら、じゃあその捕まえてあげるから、うん、そのあなた早くその虎をこう出してくださいっていうことを、うん、言うっていうのが一休さんのストーリーなんですけど、 それと似た話として、こう私の心を捉えることができるかって言ったら、あのそれでは捉えてみせますので、あなたの心を、うん、あの目の前に出してくださいって答えたって話ですかね、はいはい、確か。そっか、一休さんの話で言うんだったら僕も一個しか知らないですけど、あのあれ、門松はメイドの世への一里塚の話ぐらいしか、あ、知らないです。門松はメイドの世への一里塚、なんかあのお正月になったら一休さんがあの杖の先にあの骸骨を乗っけてるやつをあのこうこんな感じであの振りながら、上下に振りながら、門松はメイドの世への一里塚、めでたくもありめでたくもないっていうふうに言うっていうのがあって、
で、ほら、そんなクレイジーなことをしてるんですか。あの人、あの頭おかしいですよ。なんかちょこちょこエピソード聞くと。しかも、あの、ドクロに、ほら、目がないぞっていうのもかけてから、めでたくもないって。ああ、なるほど、目でもないみたいな感じで。めでたくも。はい。まあ、これは、あの、まあ、門松ですから、お正月ですよね。で、お正月って縁起がいいじゃないですか、基本的に。はい。でも考え方によっては、あの世に一歩近づいたってことも言えるじゃないですか。だから、メイドの世への一律か。そう、当時、あの、一里ごとにそういう、あの、何キロ歩、それぐらい歩きましたかっていうのを目印にするために作ったやつがあったんで、だから、正月でめでたいけど、まあ、年を取って死に近づいたってことはめでたくもないんじゃないかっていうのを言いにくって、あの、ドクロのついた杖持ってから、わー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 騒いでたっていうのが。そうですね。なんか誕生日には、そのめでたいものだけれども、年を重ねてきたら死に一つ近づいたっていう皮肉があったりしますが、はい、ありますね、それに近いものがありますね。うん、ありますね。なんかクレヨンしんちゃんでそんな感じの話見たような覚えが。あ、クレヨンしんちゃんでしたっけ。しんちゃんたちは誕生日迎えてめっちゃ明るいんですけど、あの、松永先生でしたっけ、確か。なかなか結婚できない。あ、松永先生。が、なんか、あの、めちゃめちゃ悲しそうな誕生日を迎えてるみたいなので、また一年、年取ってしまった、結婚どうしようみたいな話をなんか、いや、せちがらいですね。なんかそんな感じのことを思い出しました。じゃあ、平山さん、もう一回。じゃあ、私の、調べてきた禅問答第2問を出していきたいと思います。ぜひ皆さんも考えてみてください。うん、で、この、タイトルは、まず、はい、南仙残明って言います。この、音読みだと分かりにくいですが、南仙っていうお坊さんがいて、うん、そして残は切る、はい、病は猫、猫を切る南仙和尚のお話。ちょっと物騒な気配がしてきましたね。さっきからバイオレンスなんだよな。で、後でちょっと、はい、あとでちょっとオチというか、その雑学を言うと、これはすごく有名なあの文学作品の中で取り上げられていたので、だから文学愛好者の中では知名度が高いと思われる禅問答になっております。で、まあ、ただその話を言うと、おそらくイメージが縛られてしまうと思うので、それを後で発表しますね。じゃあ読んでいきたいと思います。で、南仙残明で、まず南仙残明の話としては、その南仙和尚の弟子たちが一匹の子猫の前で話し合っていた、うん、で、これはちょっとそのこの後の、なぜ話し合っていたのかっていう解釈は結構その説というか、その伝える人によって変わってるんですけど、うん、まあ、あの、動物の所有権、誰がこれを飼うのかっていう、まあ、あの、ある意味可愛らしいエピソードから、うん、すごいガチ仏教トークとして、この猫にはその仏性、つまり仏になる素質はあるのかっていうガチトークをしていたっていう、あ、まあ、説もあったりするんですけど、はい、まあ、要するに、弟子たちが子猫の前で話し合っていたわけです、うんうん、そんなところに南仙和尚が登場します、はい、で、南仙和尚はこの弟子たちにクソリプを送ります。どんな話かって言ったら、もう俺のことをこう、あの、しっかりとこう、あの、なぜ猫をこう飼わなあかんのか、うん、あるいはなぜ猫にはこう、あの、仏の素質があるのか、うん、それを俺に向かって説明して俺を納得させてみろ、うん、そうしなければこの子猫は殺す、ほうほう、って南仙和尚は言いました、うんうん、で、弟子たちは必死にそれを、何とかして説得しようとするんですが、南仙和尚は、あの、心に響かず猫を殺してしまいました。うん、あ、いや、事故しちゃったんや。そう、事故しました。はい、で、その後のこう後日談として、南仙和尚 の、 あの一番弟子に、その南仙和尚、ちょっとサイコパスっぽいんですけど、うん、こんなことがあって猫殺してしまったんよっていう愚痴を言いました。うん、で、そしたら、その一番弟子何をしたかっていうと、うん、その、履いていた靴、草履ですね、それを、うん、頭の上に乗せて、うん、そのまま立ち去ってしまいました、うんうん、その一番弟子の行動を見た南仙和尚は、うん、もしあの場にこの一番弟子がいたのならば、自分は子猫を殺さずに済んだのになって
ため息をつきました。以上です。ああむずい己がすごく難解として知られている南仙残名猫殺しの南仙和尚のお話でございました。じゃあここからが回答タイム。そうですね、ぜひこれの難問に対して答えを出してみてください。一番弟子さんは草履を頭にかけたんでした。そうですね、乗っけて、立ち去ったって感じですね。それがちゃんとつながってるのかって言ったらなんか疑いの目はいっぱいと思うところあって、話を聞いた上でその行動を取ったんだったら、多分あいつはその場に、なぜ師匠の人は、そのあいつがその場にいたんだったら絶対自分が納得がいく答えを出してるはずだっていう意味合いだとすると、多分その場面はなんか関係ないような感じがするなっていうのが一個ですね。猫を殺したって話を聞いた上で草履を上に乗っけるか。ちなみに場所は外ですか。まあ外だよね、草履です。場所は、指定はないですが、おそらく猫をこう話し合っていた、弟子たちが話し合っていたのは外で、その一番弟子と南仙との対話は、内側、その寺の中でしょうね。なんだろうな、仏性っていう言葉が個人的に気になってるんですよね。なんか意味は、僕が知ってる意味で言ったら、悟りとか、その仏を知る上で、知る時のきっかけとなる種っていう、確か意味合いだったような気がしてて、ちょうどその大乗仏教で、修行しないと、その悟りは開けないっていうところから、徐々にその、もうちょっと緩くなって、症状、あれ、いや逆だ、症状から大丈夫だ、ごめんなさい、症状から大丈夫に移るときと、例えば仏性っていう言葉が出てきて、仏の悟りを修行していなくても悟るきっかけは誰にでもついているっていう考え方から、そういう厳しい修行は別に継ぐそれは必須ではないみたいな、確かニュアンスの時に出てきたっていうイメージがあって、そうか考えると仏性はあるのか、猫で、その話を聞いたことから私は その何かしらの悟りを、悟りというか考え方を学んで、今そういう行動を取りましたっていう感じにも聞こえるなって、あるからな。なんだろう、さっきより全然むずい。頭の上に乗っけた、あれなんか似た話あるぞ。ああ、ちょっとニュアンス違うな。ちょっと、一個の今浮かんだ考え方としては、自分はまだまだ、それ、わからない未熟者だっていう意味で言うんだったら、たまに、あれ、誰だったっけ、つまり出典またこれも曖昧なんですけど、人の、上をまたがずに、人のを上から、見下すんじゃなくて、人の股を、もっと言えばもう人の足の裏に、頭をつけるぐらい、なんか、低質な人間になれみたいな言葉ばっかであったんですけど。へえ。なんか。人の、なるほど、だから上から見下すんじゃなくて、むしろその逆をいけ、対極をいけっていう感じですね。そう、はい、そういったこと、意味で言うのを少し引用するんだとしたら、自分はまだまだ未熟者だから分からないとか、そういった、それこそ無知の知ではないですけど、ことを示すためで、なんか、それは、なんか自演ですけど、乗っけるっていうようなこと、行動を取るっていうのも捉えれるかなっていうのは一個ありますかね。今浮かんで。なるほど。だから自分、なるほど。だから足が、はい、その、低さの象徴だから、それを頭の上に乗せることによって、自分は、未熟な低い人間だっていうことを、象徴的に示したわけですね。なるほど。そうですね。これは面白い件だと思います。てか、そういう点で言うんだったら、なんだろうな。そういえばさっきからなんか、しっくり来ないなって思っていたやつが、話を聞いてて、なんか猫を助けるっていう言い方がなんか引っかかるなってずっと思っていて、別、それはそれで猫の運命とも捉えれるから、別に自分たちがどうこうするっていうのもちょっと違うんじゃねっていうのは少し冷酷な見方ですけど、それはそもそも猫を助けるっていうその弟子たちの行動がちょっと傲慢というか、そんな感じが、なるほど、はい、します。南仙和尚のその行動はある意味こう自然、死ぬのは自然なんだから、それを助けようとするっていう考え方自体を批判していたっていう見方です、ね、そんな形の言い方ですね。ただな、今必死に浮かんでるのが文学で引用された
たりのことが多いっていうのがすごい引っかかって、まあ、とある有名な作品ですね、うん、そしてそれは猫を、まあ、その猫の方をメタファーとして見てます。で、まあ、あの当然のことながらそんな和尚が殺生をするわけないわけですから、はい、その猫を殺すっていうのは何かしらの、あの、まあ、その比喩であると。じゃあ和尚が殺したその猫は何のメタファーなのかっていうのが一応、うん、あのその某有名文学作品では言われています。いや、あの、もう僕の中では多分答えは出てこないだろうなって思ってるんですけど、すっごい個人的な話をするんだとしたら、あれ、なんか自分って話してこれ聞いたことあるなって思っていて、パッと浮かんだ情景がすごいマイクロバスの中でなんか、あの、隣に来た坊主がなんか言ってたような覚えがみたいなのが。そんなインテリジェンスな坊主がいるんですか？なんかすげえ、めっちゃ早熟というか。あ、坊主っていうのは、すみません、住職です。あ、なるほど。そのキッズの坊主じゃなくて、ああ、そうですね。普通に考えたら、うん、そうですね、はい。仏教の方々ですね。あの、片手でマイクロバスこんな感じで運転しながらなっていうか、あの、助手席にいる僕に向かってなんか言ってたなっていうのが。すごい稀なシチュエーションですね。それ自体がなんか禅問答のシチュエーションみたいですね。いや、マジでこんな、あの、本当にこんなテンションで僕3、4個ぐらいずっと聞かされてるんで。いや、面白いですね、住職の方々、はい、その世間話として禅問答をぶつけてくるんですね、はい、いや多分もう僕浮かばないで、今のところしっかり来るのはもうどっちかって言ったら、その猫の亡くなる運命だから、それ必死こいて助けようとしてるその姿がなんかダメだったんじゃないかっていう方が、うんうん、今のところはしっかり。なるほど、まあ、そのだから人のあるいは動物の生死に関わるっていうのが、うん、まあ、傲慢であるという意味ですね、うん、それもすごくいいと思います。なんかよく執着することを悪って言ったりとかしますし、まあ、はい、うん、そうです、仏教の基本原理として無常感ありますもんね、うん、じゃあ、平山さん、その、まあ、文学作品のことも交えつつお願いします、はい、そうですね。でこれ、まあ、答えというかその文学作品の解釈なんですけど、まず、うん、その文学作品何かといったら三島由紀夫の金閣寺って聞いたことあります、うん、読みましたよ僕、金閣寺、はい、あ、読みました、出てきましたよ、はい、まあ、結構その一応重要なところではあるんですけども、はい、そのまあ、オチがあの主人公、すごくコンプレックスを持っている主人公が、うん、まあ、金閣寺のこう美に惑わされて最後は金閣寺を燃やしてしまって、はい、まあ、おしまいってとこなんですけども、はい、その、金閣寺をまあ燃やすに至るさまざまなきっかけがあって、そのうちの一個として、うん、この南泉山廟の、禅問答が出てきます、うん、じゃあその金閣寺の中でどんな話だったかって言ったら、うん、まずその金閣寺の主人公と、まあ、その、友達、そいつもちょっと卑屈というか、うん、あの変わったやつとの対話があるんですけども、その中で、うん、まずその猫は美の象徴であるっていうんですね。ほう、南泉和尚がなぜ子猫を殺したのかって言ったら、うん、その美に耐えられなくなったからっていう解釈をするんです。あ、美しすぎるからもう殺してしまわないと自分がダメになってしまうみたいな、はいはい、なるほど、それで殺してしまうんですが、ただその美を滅ぼすことはできないんじゃないかっていう風にしてこう話が発展していって、猫が死んだとしてもその美というまあその美しかったものっていうのはまあ消えないだろうと。だから一番弟子がその頭の上に靴を乗せたのは、まあそのバカにするっていうあのパゲタさんの話と似ていて、美を殺したとてその美っていう観念自体は消えませんよっていう意味を込めて、相手をバカにする意味を込めて、草履を頭の上に乗せたっていう話をするんですね。そういう解釈を披露して、でそれがあの完全に金閣寺の話とパラレルになってて、主人公はその金閣寺が美しすぎるから壊したいと思ってるわけなんですけども、ただその壊したとしてもその金閣寺っていう美しかったものっていう観念は未来永劫消えないから、うん、そういった行動を取ったとしても、はい、自分は救われるのかどうかっていうところで主人公は悩むことになるわけなんですね。あれ、そういう話でしたっけ。金閣寺もその主人公が結構一点二点するので、その、はい、思考みたいなのがそこのどこを切り取るか
でその主人公の金閣寺に対する思いみたいなのも変わってきますし、うんうん、最終的に結局このここの禅問答で金閣寺燃やさん方向に行くかと思いきや、うん、結局は燃やすところに進んでいくの で、うんそうですね、まあ、これもちょっと禅問答の話が通じてきてて、はい、それをちょっと話し出すとめちゃ複雑になってくるのでここでは割愛しますが、うん、まあ、それ今回金閣寺に禅問答出てきましたよっていうところを、まあ、雑学として知っておいてもらえるといいかなと思いますね。いや、いいと思いますね。あ、なるほど。犬の象徴っていうか、まあ、かわいすぎるって言った方がいいかなと思います。からね、したみたいな。なんかチュートリアルでそんな話漫才ありませんでしたっけ？はいはい、チュートリアルの漫才ですか。確か M1 の優勝した時のネタだったと思うんですけど、猫が可愛すぎてからこう撫でていたらなんか力強くなってうーってなっちゃうみたいな話を。あ、それでしたっけ？なんか自分覚えてんの自転車のチリンチリンが見つからないからみたいな。 あどっちが決勝のあれだったかな。あ、本当のその最終的に3組残った時にバトったやつは確かにチリンチリン自転車のチリンチリンだったんですけど、その手前が確かその話じゃなかった。ファーストラウンドですね。そうですね。はい。で、あ、そうでしたっけ？それ面白いですね。確かにチュートリアルの漫才って、その M1 出てた当時は、はい、まあ、こう、得意ボケ側の人が、はい、その自分がその物とか動物に対して執着を見せてしまうがあまりに、その奇妙さに、ツッコミ側の福田が引いてしまうって話ですけども、ね、はい、これはひょっとしたら難戦残妙の禅問答だったのかもしれないですね。そうですね。だからその美に対して執着してしまう難戦、はい、そしてでベルのチリンチリンや子猫に執着してしまう得意、はい、つまり得意は自分の体でもって禅問答を演じていたのかもしれないですね、はい。そうなると福田さんのツッコミが自分の靴を頭に乗っけるみたいなことになる。そうですね。なんか一番弟子とやっぱり南仙和尚の、はい、あれはメタファーだったと読み取るべきなんかもしれないですね。はい、いいですね。めちゃめちゃ過言なことになるんですけど。禅問答は正解も不正解もないですから、ないですかね、これも正解ですよ。はい、なんでしょう、まあこれもしこれでチュートリアルさんの漫才って何千和尚みたいなタグがついたら面白いですけどね。アイコンテクストすぎて誰もついていけませんけど、絶対ついてこない。面白いですね。何でしょう、僕その話聞いた時に身勝手すぎんかって思いながら聞いたし。確かに、ね、だからその言葉通りに受け取ったのならば、はい、猫殺すとかありえへんみたいな感じになりますし、実際これネットの記事なんで操作曖昧なんですけども、はい、その海外だとやっぱり猫殺すっていうのは不評だからあまり広がらんかったっていうのを、うん、まあ、嘘かまことか分かりませんが、まあ信憑性というかその真実味はありそうですよね。まあでもそれが自分を堕落させるから話すっていうのはまあ別にいいかなとは思ってます。そうですね。なんか答えとしては、うちの母親とかなんか似たような行動を取ったことあるらしいっていうのは聞いたことあって、猫じゃないですけど、と山杉正義さんっていう歌手の方は分かります、ね、はい、はいはいはい、セロリとかワンとかそういう作った人ですけど、はい、ね、秒速5センチメートルで書かれてないんですよね。ああそうですね、確かにあれそうだった。なんかそれが、まあ、僕がその僕を産む前はなんか大好きだったらしいんですけど、なんか兄とかが生まれたとかにこのままいったら私は子育てに できないって言って CD 全部捨てたとか言ってました。なんかいやすごいこう断捨離の仕方が、そうですね、覚悟が決まってますね。はい、いや、やっぱ激しい母親だからあーすげえなーって思いながら、思い切りの良さというか、まあ、その分、うん、その子供に愛情を注げるのならいいかもしれないですね。まあある意味、ま、CD を殺したみたいな、うんうん、確かに。ですごいこうつながってしまったんですけど、確かチュートリアルの漫才の決勝のチリンチリンのネタで山崎正義が出てきましたよ、はい、確か。ああありましたありました。すごい冒頭ですよね確か。そうですね、そのだからチリンチリンを探してその、はい、ちょっと歌詞正確には思い出せないですけど、うん、そんなところにいるはずもないのにって感じの、はい、歌詞があって、そのチリンチリンに思いを馳せる曲に対して山崎正義の名曲を引用すなや、はい、みたいな感じで福田が突っ込んでたはずで、だからこれで今すべてがこう輪になってつながってしまいましたね。南仙和尚を、うん、チュートリアル、うん、山崎正義、うん、パゲタさんのお母さん、はい、南仙和尚、この輪が今つながってしまいましたね。そうですね、うん、まさかのこうサイクルができるとは思わなかった。輪ができてしまいましたね。はい、
多分これ以上 あの盛り上がりポイントないと思うんで僕の方行きますか。はい、じゃあ次行きましょうか。はい、じゃあ僕のやつです。あのこれもすいません、これもマイクロバスの中で言われたことです、はい、ある、お坊さんとお弟子さんが話しています。でお弟子さんがお坊さんに愚か者の絵を描けっていうふうに言われました。愚か者の絵ですか。はい、あのバカ、まあ、バカな人の絵を描いてくださいって言われました、うんうんうん、はい、でそのお弟子さんを描きました。針もついていない竿を水の上じゃなくてそこら辺の崖で垂らしている、はい、あの老人の絵を描きました。はいはいはい、はい、でそれともっとバカな、あのもっと愚かなものの絵を描いてやるっていうふうに言いました。はい、そのお坊さんは何を描き出しましたか、その絵に対してっていうのが、なるほど、はい、ここです。まず愚か者の絵を描いた、お坊さんのお弟子さんに対してさらにそのバカさをプラスアルファしたと、はいはい、じゃあそのプラスアルファは何かっていう問いですね、はい、でこれはある歴史の人のエピソードと一致してるんです。へえ、そんなつながりがあるんですね、はい、正直これインタビューでこっちの方をしようかなって最初思ったんですよね。はい、なるほど、そのとっておきのネタなわけですね、はい、もしかしたらわかるかもしれないと思ってます、うん、じゃあ、いくつか考えていきたいわけですが、まず、はい、その自分の中ですごいあのビビンときたのが、はい、その何もない崖のところに、はい、釣り竿でその竿で、その糸を垂らす、はい、針がついてないんでしたっけ。針ついてなくて、だからその釣れるはずのないものを釣ろうとするっていう場面がまずあったわけですよね、はい、そうですね。でこれでちょっと脱線するんですが、最近読んだ小説で、車や長吉っていう作家がいるんですけども、その人が書いた自伝小説の、はい、偽ヨステ人っていう小説があるんですね。これがその車屋の、自伝的な小説で、はい、結構この車屋は遅咲きの人で、一遍こう、小説家としてデビューするんですけど、結局書けなくなって、その後20年ぐらい、まあ、行方をくらますというか、くらましてから、再び、50手前とかになって再デビューを果たして、それでその文学界で今度こそ名前が知られるようになったっていう結構変わった経歴をたどってて、まあ、そんなじゃあ空白の20年というか小説書いてなかった時期にどんなことしてたのかっていう自伝小説なんですけど、うん、そこの中ですごい、心に響くというか自分の金銭に触れたエピソードがあって、まあ、車をモデルにした主人公ですねがその小説を書くのをやめようかって思い悩んでる時に、はい、そのとあるこう精神 の精神科医から、まあ、すごいその小説を書くように励まされるんですけど、一、うん、つのエピソードを引用されるんですね、うん、でそれが何かっていうと、そのとあるこう精神病のこう患者さんは、はい、風呂場にこう、うん、釣り竿を垂らしていたと、うん、でそれでその当然その釣れるはずはないと思いつつも、その精神科医のお医者さんはその精神病の方に向かって釣れますかって聞いたんですね、うん、そしたらその精神病の患者さんは釣れるわけないやろってマジ切れしたというエピソードです、うん、これ結構こう面白さというか滑稽さと悲しさが同居してるというか、うん、その心にこうやっぱりこう病を持ってるから、その自分で周りから見て合理的でない行動をしている、その釣れるはずのないところに釣り竿を垂らしていて、うん、それでただ一方では理性ではそんなことしても意味がないんじゃないかってことを分かっていて、うん、だからこそお医者さんに切れたというエピソードなわけですけど、うん、これとその精神科医の人は車屋をつなげて、小説を書くことってこの風呂桶に釣り竿を垂らすことじゃないですかってことを言うんですね。ほう。で、どういうことかって言ったら、その合理的に生きられる人、心がまあ健康であるのならば、その川や海に行って魚を釣るだろう。で、魚を釣ってこう生活をしていく人も、うん、魚屋さんのようにいるだろうと。でも、そんな世の中は器用な人ばかりじゃない。不器用な人もいて、うん、そんな人はこう川や海に出ず風呂桶でこう釣り竿を垂らすしかないと。ただそういったこう姿を見て心打たれる人もいるはずだから、うん、あなたは小説を書いて風呂桶にこう釣り竿を釣り針を垂らし続けなさいと、うん、
そうすることによってあの小説が書けるようになるだろうってことを言われるっていうエピソードがあるんですけども、この、 愚かしくも悲しくありつつも、ある意味でこう弱者に寄り添ったというか、こうはみ出し者に寄り添ったエピソードがあって、それが今のこう釣れるはずのないものを垂らす、崖から針のない糸を垂らすっていうのと自分の中で重なって、これが、元ネタだとは思わないですが、その世の中昔から今に至るまで愚か者は生きたんだなっていう感動がありました。以上、打線でした。いや全然、てか今の別に答えても良くないですか、はい、あ、なるほど、はい、だから、その横で励、なんか精神科医の人に肩叩かれてる人を付け加えちゃえば、なるほど、それ成立するなと思ったんです。確かに、だからそうですね、その釣り竿を垂らしている人の横に、精神科医の、あるいはそういった、愚かしい行為を励ますことによって、それはより愚かしくもあり、より心打たれる絵として成立するだろう、はい、あ、これいいですね、はい、じゃあこれを、はい、バックボーン知らなかったらなんか分かんない謎の図じゃないですか、ストーリーを付け加えることによって愚かさっていうのは引き立つっていうのはあるかもしれないですね、はい、そうです。でなるほど、全然十分なエピソードな気がしますけど、あれ、これ普通にこれでピークじゃね。いや、これが暫定の回答で、はい、ただやっぱり綺麗なまま終わらせると愚かしくないので、はい、もうちょっと愚かしくなって考えてみると、はい、なるほど、別の視点で釣り竿を、垂らしていて、はい、じゃあ逆に釣り竿に釣り針の絵を描くことによって、その本来、バカの絵を描こうとしてたはずが、バカの絵じゃなくなった、だから自分がそのバカな絵を描こうとしてたことが全て無駄に終わった、正常内に戻ったから、はい、だからそのお弟子さんが、バカになよりバカになってしまった、時間の無駄をしたという意味でベリバリを付け足したっていうのが回答その2としてあるかなと思いますね。あ、いいですね。いや全然成立はしてたんですけど、それちょっと問題設定もうちょい変えた方が良かったな、こういうのが出るんだったら。一応崖の上っていう話なんですよ。あ、崖の上ですね。とか水もないんですね、なるほど、それは失礼しました、はい、じゃあ、釣り針とあと引っかかった、あ、そうですね、水も描いたり、あるいは引っかかった魚の絵を描いてみたり、はい、その紐にこうハサミをつけているこうザリガニの絵を描いてみたり、確かにザリガニ釣りって釣り針がなくても、あ、そうですね、スルメを餌を、そうですね、スルメをくくって、はい、なのでそういったもので成立させるっていうのが答えその2としてあるかなと思いますね。なんか他でも全然ありますし、なんか逆版ですけど、平山さんがたまに喋る文学のやつで、そのある小説をの二次創作っぽくやるときに作者を登場させるパターンなんかありませんでしたっけ？あ、メタ、そうですね。はい。つくも19。あ、つくも19。そうですね。もとか、それの逆パターンだなって今感じてて。正常な絵を描くことで現実の人がバカになるっていう。確かに。僕どっちかって言ったら、その時に聞いた答えよりも今の平山さんの答えの方がめっちゃ好きです。ありがとうございます。お坊さんを超えてしまった、すごい。いや、まあ名もなき坊主だった。まあありがたくもありですね、はい、ありがたくもあり、ありがたくもありがたくもなしですね、はい、どうしましょう、このパンダくっつけてからこうなんか棒で踊りますか。踊りましょうか。そうですね、ドクロとパンダと、はい、このドンキホーテで買ったメガネをつけて、ありがたくもありがたくもなしって。そうですね、全然誰か悪のして書きそうだな、今まで喋りました。あ、じゃあ僕回答いきましょう。あ、はい、お願いします。もう濃いのが2本来たんでいいんですけど、じゃあ何を書いたかっていうと、その針のない釣り竿を崖の上から垂らしてるおじいさんを腕を組んでただ見てる人を描くっていうのがあるんですけど、これが、だからバカにして、はい、よりバカにされてる感が出るってことですよね。そうです、そういうやつなんですけど、これはなんか結構そのお坊さんとその住職の中ではなんか笑い話っぽく喋られることが多いんですけど、これ実は歴史この間ちょこちょこ調べていたら、まんま同じパターンがあることが分かって、太公望って分かります？あ、太公望、
あれですよね、そのジャンプの漫画しか出てこないですが、方針演技、はい、そうですね。もう昔 の、 あの中国の軍師さんですよね。はい、あの人が徴用、その国に徴用されたエピソードがまんまこれなんですね、確か。そうなんですね。はい、本当に崖のない家で釣り座を垂らしていて、それを見たその国のお偉いさんが腕組んで眺めてて、何してるのっていうふうに聞いて、こうしてたら、あの、魚釣れないのになぜか猫が寄ってくるんですって、それがを見たくてやってるんですっていうふうに話したら、あ、このじいさんもしかしたらめっちゃ頭いいかもしれないって言って徴用されて、実際めっちゃすごかったっていうのがエピソードなんですけど。あ、いいですね。それすごい鳥肌が今立ちました。めっちゃいいですね。はい、だからすごいその太公望の大人物さと、一方でこう愚かしさもありつつも、うん、なんかその常識外れ感も出して、はい、いや、いいですね。いい、こう、なんかシーンですね。うん、それこそさっきの自伝小説のやつに近くて、バックボーンが分からなかったら単純に愚かしい感じに見えるけど、それが分かった途端にすごい見方があるから、ちょっとしたことでも人の印象で変わるんだなっていうのをなんか示してるのかなっていうふうには思ったんで、これはどっちかって言ったら、あの、禅問答っていうよりかは、なんか最初落語っぽい笑い話で、これ聞いた上でなんか僕が感じたことっていうのに近いですね。どっちかっていうと。すごいです。いいですね。その人とのつながりみたいなので、はい、笑いも生まれつつ、その泣きも生まれつつっていう物語の誕生を見ている感じがしますね。はい、っていうのが僕が用意してきたやつです。愚か者の絵っていう。これをもしかしたら平山さん太公望知ってたらわかるんじゃねって一瞬思う。あ、でもなんかジャンプ漫画の方のなんかその太公望の話でもなんかそんな場面があったような気もします。ちゃんと読んでないのであれなんですけど。多分物語の始まりとかでそういう場面があったような幼少期に読んだ記憶があるので、まあちょっと淡白ですけど、これが僕の用意したやつです。じゃあ、今回は、ここまでお互い3本ずつ出しましたけど、最後、まあ全問答なので正解不正解はないですが、自分の答えまたはあの相手の答え全部含めて、これはなんとなく自分の中で響いたなっていうものを全問答を選んでいただきます。じゃあ僕の方からいきますか。はい、僕のやつは最後のあの愚か者の絵で出てきた平山さんの釣り針と海を描いてからその人自体が愚かしくなるっていうあのやつが僕の中では一番気に入ってます。なるほど、その理由も聞いていいですか。やっぱりその絵の中で完結するってだけじゃなくて、もうちょっと俯瞰で見てるなっていうのが、もうそれは絶対僕の中では出てこない発想だったですし、割と、あの、平山さんの文学とかの話で僕結構好きなのが、やっぱそういうメタ構造的な話をするのがすごい好きなので、より刺さったっていうのが理由ですね。あの、悟りを開くとかそういうのというか、めちゃめちゃ好みにあったっていう、なんか、と、まあ、高尚なものではないですけど、そういった理由で一番好きだなって思いました。やっぱり文学はその内省というか自己言及をよくするので、だからそういったものが好みであるのならば、うん、まあ、文学向いてるかもしれないですし、まあ、その禅問答もやっぱり自分と向き合うという意味では、まあ、その文学的って言えるかもしれないですね。では平山さんの方もお願いします。はい、でパッと思いつくのがその山崎正義の下りなんですけども、はい、あの、山崎正義とチュートリアルと南仙和尚と、パゲタさんのお母さんがこの輪になっている今ところしか思い浮かばないんですけども。いいですね。それ以外何言いましたっけ。まあ、いいんじゃないですか。輪っかかなって思いますけど、ただやっぱりその南仙和尚の話で、はい、その自分の発想の外側から出てきたって思ったのが、やっぱりその猫をもう殺すのは、うん、ある意味残酷ではあるけれども、それは仕方がない、うん、というか、まあ、その猫はあのほっといたら死ぬもの、まあ、動物はほっといたら死ぬものだから、うん、それを助けるのはある意味おこがましいんじゃないかっていう、まあ、あの残酷でありつつも、そしてその、まあ、ネットで言ったら炎上しそうな意見でありつつも、まあ、一方ではやっぱり真理を、うん、あのついてるかなって思いましたので、うん、そこがあの良いかなって思いましたね。まあ、まさかそれが引っかかるとは僕の中では持ってなかった。本当ですか。はい、割と、うん、あのこんなん言うのなんですけど、なんか生き物がなあの死ぬ場面って僕ちょこちょこ見てるんで、なんかたまたまあの周りに森が多い
でっか、なんかカマキリがなんか捕まえたり、ジョロクモが獲物捕らえてるみたいなやつがあったんで、なんか人間がそういう動物保護とかやってるのもこれはどうなんだろうかって瞬間が結構あったから、割と自分の中ではそんなに違和感ない答えかなって、うん、普通よりかなって思っていたんですけど、それが引っかかるとは思ってなかった。確かにそのそうなんですよね。やっぱりここのあの猫が、多分猫を殺すって言ったら多くの人はあの批判すると思うんですけど、現代人であれば、うん、じゃあその猫が例えば魚だったらどうなのかとか、もしくはこうハエだったらどうなのかとか、まあ、植物だったらどうなのかって考えると、多分、猫を殺すっていうとすごく反発する人も、魚を殺すとか、その木を切るとかであれば心を痛まないという人も多いと思ってて、ただ本当にそのだから猫を他のものに変えて考えると多くの人はその考え方あるでしょうし、うんうん、自分もそのなんか猫イコールなんか助けなあかんっていうところにとらわれてたっていう反省があったの で、うんはい、でそれでやっぱ思い出したのが、うん、猫っていう、 こう生き物ってすごくこう昔と今で取り扱われ方が変わってるというよりも、ペットの人権、ペット権がやっぱりこの21世紀に入ってからすごい上がってると思うんですね、うんうん、昔って結構こう犬猫ってこう雑に扱われたというか、まあ、うん、やっぱりそのなんか犬はもう蹴飛ばしていいとかみたいな感じの価値観が支配的だった、うん、まあ、20世紀以前からやっぱペットのこうあの権利意識みたいなのが上がってきていると思ってて、まあ、それ自体は動物愛護をしましょうっていうのは、あの全然あの問題ないですし賛成だと思うんですけども、やっぱりそれがこうあの昔から続いてきたのではなくて、そのまあ人間の人権だって言ったらそのたかだか200年とかそんぐらいの歴史でしかないわけで、このペットのペット権、ペットの人権もまあたかだか数十年のものでしかない。だからこそあのそういったこう動物愛護の考え方って簡単にひっくり返ると思いますし、うん、まあ、だからその簡単にひっくり返るっていうことを踏まえた上で動物大事にするかどうかっていうのを自分で選択する、うん、まあ、もちろんあの動物をこうあのひっくり返るから動物殺していいんやっていう方向には行ってほしくないですけども、まあ、あのだからその動物の権利っていうのがあのかなり最近できたものっていうのは抑えておきたいところだなと思います ね、 そ う、 ね、うん、そうなってくるとペンギンとパンダはどっち寄りなのかっていうのを、うんうんうん、ペンギンも昔はなんかペンギンをなんか虫殺す機械みたいなのがあってっていう、あ、なんかネットの話をあまり詳しくはないですが、うん、はい、でもなんか聞いたことあります。まあ、パンダについてはあの、まあ、ちょっと以前、あのパンゴリラの坂井直也さんが、はい、パンダについて物申す式あの問題回ですね問題回ですね、はい、撮ってたんですけど、まあ、それを見ていただければいいか、まあ、今回、2人でこの全問答トークしま、あのストリート全問答をやりましたけど、結構話してる僕たちとしてはすごい面白かったですね。楽しかったですね、はい、だから今度は、まあ、まあもうちょっともっと人数を増やしてもう一回撮るっていうのもありですし、そうですね、もしかしたら、生放送の、環境も整いつつあるので、生放送でちょっと皆さんと、そういう、今回みたいな、専門度の考案を出して、意見 を言い合うっていう場を持つともいいですね。そうですね、皆さんの全問答の答えをあの聞きたいところですし、うん、そうですね、今回私がその前半の方で鈴木大拙の話を出したんですけども、うん、ちょっと時間の都合で紹介しきれなかったので、まあ、第2回第3回とかあったらその人の全問答も紹介したいところです ね、 いいですね。では今回はここまでとします。まあ、コメント欄の中にはちょっと僕たちが今回やった全問答の皆さんの答えも書いていただけると ありがたいですね。ぜひ悟りに一緒に近づいていきましょう。はい、なんか急に怪しくなりましたけど、ちょっとここで終わりちゃいます。宗教感が出ましたが。はい。はい、では、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。